ておりますオルゴール、こちらも2回、これからお聴きをいただきますので、どうぞ、鑑賞会、お聴きください。皆様、オルゴールお聴きいただけましたでしょうか。尼崎の発車は40分です。発車をいたしますと、いよいよ北方貨物船